111インパクト第2試合は女子の戦いになります。アトム級5分2ラウンドで争われます。なおこの戦いは肘ありです。肘打ちが認められたルールになります。赤いラウンド1リストからの姿勢、そしてこちらは村上彩です。さあ早くも村上は距離を潰していこうというところを組んでいきました。さて横田さん、早くももろ差しの体勢を作りましたね。村上としてはそうですね、村上選手は多分付き合いたくないんで、はいね、多分最初から組みに行きましたね、そしてボディロックから崩していきました。テイクダウンでサーフガードポジションになりました。まあ、これまで柔術で全日本選手権であったりアジア選手権で優勝するという実績を持っている村上。さあここは上からパンチを放っていく、そうですね。さあこれでこの体勢からになりますかなりですね、日勢として厳しい展開からのスタートになりましたね。ここからパウンドを落としていく、マウントポジションを取っています。さらにバックを取っていく、これはちょっと伸ばされたらまずいですね、リアネッキッドチョークの可能性もありますよね、はい、左腕をねじ込んでいく村上です。落ち着け落ち着けよ、亀の状態タートルポジションになっている日生ではありますが、これどうでしょう、今足も入ってますよね。まだ4の字にもなってないんで、はい、今動いた方がいいんですけど、止まってるとこを殴られちゃうんで、はい、今バックマウントの形を取られていますが、そこからさらに、拳を落としていこうとしているのが上から村上。日生としては今防戦一方という状態です。そうですね、動いた方がいいんですけど、はい、そしてあの日生に対して肘とそれからこのパンチ鉄槌を放っていこうという村上なんですが、横田さん、日生の左腕にですね、村上が今左腕かけてますけれども、これ展開としてはどうですか、何かまた関節アンバーもあったりもするんでしょうか、どうでしょう。多分これは殴るのに今やってて、なるほど、相手が逃げる隙に多分首に入れようとしてると思うんですけど、そういうことなんですね、はい、ちょっとだいぶ前にちょっと落ち加減なんで、そうですね、もしかしたら10時に、行く可能性もありますか ね、 ですね。ただちょっとこれでも防戦一本なんで、はい、打破しないといけないですね。と日生としては今顔が赤くなってきていますが、何もできていない状態です。そして一方の村上は上からまた隙あらばパウンドを放っていこうというところです。ここ伸ばされちゃうんですね、ここ体を伸ばそうとしてますね。そうですね、この第一ラウンドを早くも仕掛けていったのは村上彩の方です。こうちょっと耐えるになっちゃってるんで、耐えてるだけだとこう見た目も良くないんで、はい、やっぱ思い切ってひっくり返したりこう動かないといけないんですけど、はい、もう一方的に今これだと村上選手の攻めになってしまっているので、この右のフックが飛んできます。下からもねじ込んでいこうという村上、ガードを固めている日生ではありますが動くことができません。そしてパウンド鉄槌、パンチを上に返していこうという日生でもありますが、ただ圧倒的に手数の方では村上の方が上回っています。ちょっと動いた方がいいですね、これとこのままになっちゃうんで、そうですね、これはあの印象としても良くないですよね。良くないですね、はい、下手したら10対8もつくような、はい、これの展開なんで、そうですか、はい、さあここから左腕を差し込んでいった上からの村上です。
これはチョークじゃないんで、十字とかちょっと切り替えていろいろ今やろうとしてると思うんです、はい、なるほど。そしてまたこの体を伸ばそうとしてます ね, しますね。ミス先生ここ体が強いから簡単には伸ばさせないですけど、はい、ここ足を使って伸ばそうとしている上からの村上、うん、でも殴った方がいいですね、そしてアンバイ捉えようとしています。ここで日清の左腕を狙っています。村上完全に左腕を狙っている。そしてそれをロックしていく、阻んでいこうという日清です。この体勢ですが横田さんどうですか。どうですかね、これ回されちゃったらまずいんですけど、残り1本切りました。今腕をロックしている状態ですね。おっとここで腕を取っています。腕を取っている村上が腕を捉えた。アンバーしかしここはちょっと浅いですね、ちょっと浅いところでした。ここがチャンスですね。さあここから一斉の反撃が始まるか。鉄矢を落としていく。ここ勝負ですね。あでもしかしこの足でコントロールしていこうとしている下からの村上、また順次入っちゃうんですね。また腕を捉えていこうとしています。腕を捉えていこうとしている。今度は右手を狙っていくか。残り時間はまもなく20秒です。腕を取っています。ここは踏ん張りどころを迎えました日清、抜けましたね。これちょっと2ラウンド面白くなりそうです、ガードも強くなりました。クロスガード膝蹴りを放っていきます日清です。残り時間あとわずかになりました。第1ラウンド第1ラウンドが終わっています。さてこの第1ラウンドに関しまして横田さんいかがでしたでしょうか。まあ、もう村上選手の圧倒的な、攻めで良かったんですけど、ちょっと最後ちょっと力使って、はい、これで少し疲れたところで二瀬選手ここから、ね、反撃もう行くしかないんで、まあ、ここ最初テイクできちゃうと完全村上選手になるんですけど、テイクさせないで、はい、二瀬選手が打撃でやったら面白いですね、はい、この二瀬もライジンに出場経験があります。その時は沖縄大会で古賀愛羅に勝ちました、まあ、ただその後須田萌衣里と対戦して一本負けを喫していますが、セコンダさあ一方の村上いきなり距離を潰して組みついていきました。第1ラウンド、この第2ラウンドではどうか。これ面白いですね。2ラウンド目が面白い。そうですね。はい、さあ第2ラウンドファイナルラウンドを迎えました。まずは様子を見ていくか。ニッセが右にそして左に動いていきます。左のジャブ、そこにローキックを合わせていきました。村上カーブです。右振ってきました。ニッセです。まずニッセとしてはこの打撃の攻防にしていこうというところでしょうかね。そうですね、潰して潰して、バックブローの構えを見せました。そして右放っていこうという村上です。そして足をキャッチしてさらにまた組みついていこうというところですが、肘を放っていく日清。村上がまた組みついていきました。相手の足を捉えてテイクダウンを狙っていきます。さあここでガードポジションになりました。さてこの形にまたなりましたけれども、そうですね、日清選手、さっきよりいいですね。これ肘出したり、頭を相手の胸の位置につけています村上。そして立ち上がっていく。これ 手取られちゃうと、これ殴られちゃうんで、はい、いいですね、解除できましたね、はい、ここは潰しながら村上上からの攻めです。一方下からパンチ、そしてこのかかとで蹴っていく二世です。さあその足を潰していくハーフガードになりました。今度はハーフガード、再びガードポジションを持っていきたいか。さあパスガード、これでマウントポジションになりまし ました、ね、今のパスガードどうですか。早いですね、やっぱり上手いですね、流れるようにしてクリアしていきました。そしてマウントポジションを取って、さらに村上、さらにこのパウンドを落としながらサブミッションを狙ってくるでしょうか。十字狙ってますね。そうですね、はい、ここはアームバーに捉えようとしています。腕を捉えていく。さあ日清の右手を狙っていこうという村上です。
ここからアームバーに持ち込んでいくでしょうか。体をひっくり返そうとしています。ひっくり返す。さあ今度はこの体勢、あいい、マウントポジションにまた戻りました。いいバランスですね。まあ、形が崩れても常に優位なポジションついてますね。そうですね、マウントポジション、さらにはバックマウント、そしてまたこれも日清の左手を狙ってますかね。右手狙ってますね、完全に十字狙ってますね、はい、ここで上から村上はアンバーを狙っていこうというところでしょうか。肘を叩き込んでいきます。この戦いは女子の試合ではありますが、肘打ちが認められたルールです。かなり息も荒くなってきました。西選手 もう1ラウンドも取られているんで、こう、はい、動かなきゃいけないところなんですけど、まあ、バランスがね、村上選手のバランスがいいんで、そうですね、常に有利なポジションにあるのは村上の方です。バックマウントを取っています。ここでバックマウントからさらに肘を落として、さらにパンチを放っていこうという村上です。こう返そうとかってそういうのがなくて、こうガードをしてこうパウンドをもらわないようにっていう風になっちゃってるんで、そうですね、これだとちょっと展開変わらないですよね、はい、さらに仰向けにされています。足をしっかりとクロスしていく村上です。さらに右腕をかけました。リアネイキッドチョークの体勢に入っていこうというところです。ただこれは首元には入っていません。ケージ際の攻防、相手疲れてるよ。さあここからまた腕を狙っていこうというところでしょうか。また立ち上がる日生、残り時間1分切りました。かなり日生としてはちょっと自分の動きが取れない状態ですね。そうですね、ここ最後頑張って、1分切ったんで、もう切り行った方がいいですけど、はい、ストップ、ドントムーブ、ストップ、ドントムーブです。そのままこのままでドントムーブになりました。ちょっとオープンフィンガーグローブなんですが、外れましたね。そうですね、ここまで外れるのはなかなかないです。なかなかありませんよね。1本とかあったら分かるんですけどね、はい、あと45秒すぐ動けよ。見せすぐ開始の準備しよう。じゃあ再開します。はい。さあ止められた時計がまた進められます。再開されました。そして横田さん、ここはネッククランクの形になってくるか、あるいはまたリアネイキッドチョークですね。最後で頑張って、はい、動いた方がいいですか。腕を捉えるか。しかし立ち上がった日生、上からパンチを上がっていく。次の拳を振っていった。ここは行くしかないですからね。しかし足を取っていこうという村上です。足を取っていった。足を取っていきます。ここからヒールフックに入っていくでしょうか。しかしかかとで蹴っていきます。日生今度足を捉えていこうというヒールフックを狙っていきます。残り時間10秒になりました。力いっぱい危ないですね。絞り上げてヒールフック。試合終了です。いや、しかしどんな体勢になっても横田さん、村上はさまざまな技を仕掛けてきますね、はい、そうですね、やっぱり寝技はすごい強いですね、上手ですね。上から乗っかってなおかつ、まあ、リアネイキッドチョークもあれば、またアームバーもあれば、さらには足を取ってのヒールフックと、そうですね、やっぱ多彩ですね、さまざまな動きを見せた村上です。そして一方ご覧の表情日清です。あまりにも、ね、打撃やりたかったと思うんですよね、防戦一方になってしまったというところ、本人はちょっと心残りかもしれません。まあ、なんといってもですね、今回沖縄の先輩であるアダニアさんがトーナメントに出ているので、つなげられるように頑張りたい、そう話をしていたこの日清です。そうだったんですね、ジャッジから20対17青村上、ジャッジ橋本20対16青村上、ジャッジ長瀬20対18青村上、以上3対0をもちまして勝者青コーナー村上ユナニマスデシジョンです。村上彩が日清を破りました。判定勝利を収めています。まあ、これは完全に村上の試合だったというふうに見られますね。そうですね、完全にグラップリング決したんで、はい、スタンドの勝負はしないって、まあ、そして見事勝利を抑えました。そこを貫いたところがすごかったですね、はい。まあ、本当そういう意味では自分のしたいことをし続けた村上彩と、
一方できなかった日生という戦いでしたね。そうですね、完全にそれがね、20対16、17をつけている方もいるんで、はい、まあ、それだけで一方的にやられたのかなと、やりたいことをやった村上選手の勝ちだったですね、はい。まあ、前回村上としてもデビュー戦で破った須田萌衣にですね、再戦で敗れてしまう、判定負けしてしまうというですね、悔しい思いをしましたので、そこからまた立て直して今大会臨んでいますのでね。そうですね、ここからさらにこのアトム級戦線で存在感を放つことができるでしょうか。見事勝利を収めました村上彩選手に盛大な拍手を。判定勝利を収めた村上彩です。